はい、一発合格テレビの岡です。今回のテーマはこちら、比較認識法で社労士プチ講義特別版、障害年金まとめ、こういったテーマでお送りしたいと思いますね。今日のテーマは障害年金です。もちろん障害基礎年金と障害厚生年金のことですね。この2つ当然似ているところがありますから、最終的にはですねまとめて勉強していくといいところですが、今回はですねこの障害年金の特に障害等級の改定に焦点を絞ってですね、超スペシャルな表でですねまとめていきたいと思います。今回プチ講義聞いていただくと、障害年金のねお互いの関係のところもしっかりと見えてくることになるので、障害年金すごく自信がついてくると思いますね。ぜひ期待しておいていただければと思います。今回もですね上に書いてありますが、この障害年金まとめレジュメ、これもダウンロードできるようにしていますから、概要欄からですね一発合格テレビのサイトの方にね飛んでいただいて、そちらの方をご覧いただければと思います。それでは始めていきますよ。はい、それではねまずは障害等級の改定の全体像、これがスペシャルな表です。今はね空欄になってますけど、最後にこれまとめた形でも出しますからね。今からですねこの障害等級どうなったらどういう事例になるのか、パッと言える必要があるんですね。この表でこう理解していただくと、障害年金の問題がですね正確な判断が導き出せる、こういったスペシャルな表になっていきますから、この表使ってですねお話をしていきたいと思います。これからですね具体的に A 欄からね F 欄まで順番にね確認していって、それぞれどういう問題になって、どういうね問題ポイントがあったのかというところをですね一つ一つ確認をしていきたいと思いますね。1点目は以上です。はい、それではねまず A 欄から確認をしていきたいと思いますね。A 欄というのはもう一度確認してみてください。全体像で言うとね、これは当初障害状態が3級にも該当していませんということは、もちろん障害基礎年金もそうですが、障害厚生年金も発生してないんですね。その事例で後から自然的に増進した場合、これが A 欄です。ここはどうなるかっていうと、当然ですねここに書いてある通りですね、事後重症による障害厚生年金と障害基礎年金になっていくことになりますね。事後重症、これが自然的に増進した場合でした。1点目、障害認定日後65歳に達する日の前日までの間に自然的に障害状態が増進して、これ障害等級1級2級に該当したらですね、これは障害基礎年金と障害厚生年金どちらも支給される事後重症の障害厚生年金、障害基礎年金になると思います。で、障害等級3級にね増進して該当したら、これは事後重症の障害厚生年金のみ支給されることになるということになりますね。その下、もちろん事後重症とくれば絶対に忘れちゃいけないのが、そこの下に書いてあります。事後重症による障害厚生年金および障害基礎年金は請求年金であり、請求により受給権が発生する。具体的には請求日に受給権が発生日となり、支給はその翌月から開始されますよね。必ず請求年金は請求して受給権が発生する年金ということですね。語尾がですね請求することができるという語尾になりますよね。そこのところもね条文上の規定の表現のところも確認をしておいていただければと思いますね。 A 欄については以上です。はい、それではね続いて B 欄説明していきたいと思いますね。もう一度 B 欄というのはこういう形でした。つまり当初の障害状態が3級に該当し、その後自然的に増進した場合、これは当然ですね B 欄ここに書いてある通り障害厚生年金の増進改定請求の問題になります。ただもう一個、事後重症による障害基礎年金とも書いてありますね。ここはどうしてでしょう、その辺も大丈夫でしょうか。まずは表のところ、まず左側、障害厚生年金の立場で言うと、これ増進改定請求です。つまり3級よりも増進したらですね、増進改定請求をして2級とか1級にね上げてもらえるということになりますよね。これ受給権者の請求です。もちろん職権で改定されることもありますけどね。ただし忘れちゃいけないのは左側のところ、65歳以上のもの、または老齢基礎年金の受給権者、これは条文上こうなってますけどね、具体的には繰上支給の老齢基礎年金の受給権者のことですね。かつ障害厚生年金の受給権者、これ重要です。当該障害厚生年金と同一の支給事由に基づく国民年金法による障害基礎年金の受給権を有しないものに限る、つまり1級2級になったことがない
障害厚生年金の受給権者、ずっと障害等級3級の障害厚生年金の受給権者はついては行わない、つまり増進改定請求はできないんですよね。こういう話があった。これも絶対押さえておかないといけないところですね。なんでこういう状態になってるかっていうと、右側、障害基礎年金の立場に立ってみればわかるわけですよね。まさにこの障害基礎年金の立場になっていれば、当初3級でですね、65歳以降に2級とか1級に変わる、これまさに自己重症による障害基礎年金の事例になっていくわけですね。だから65歳に達する日の前日までにしか請求できなかったということでした。これ右側、障害基礎年金の自己重症の規定です。障害認定日において障害等級に該当する程度の障害状態になかったものが、障害認定日後65歳に達する日の前日までに、その傷病により障害等級、これ1級2級のことですね、該当するに至った時は、その期間内に障害基礎年金の支給を請求することができる。まさにこれね、右と左同じことを言ってるわけですね。障害基礎年金の立場に立てば、この事例、この B 欄というのは自己重症の障害基礎年金だから、65歳の達する日の前日までじゃないと請求を認めませんよということだったですよね。でもしこの事例ね、65歳に達する日の前日までだったら、当然当初3級だった場合、増進改定請求あとはできるわけですね。その増進改定請求をすれば、その下の欄、こういう話があったっていうのも必ず思い出しておいてくださいね。65歳に達する日の前日までに障害等級が2級以上に改定された場合は、自己重症の障害基礎年金の支給対象となるが、この場合は改めて請求することを要さず、障害厚生年金の額の改定に伴い、まあ、いわゆる自己重症による障害基礎年金の請求があったものとみなす、こういう請求見直しの規定が障害基礎年金の方にはありましたよね。この辺も忘れないようにしていただければと思います。 B 欄は以上です。はい、それではね、続いて C 欄見ていきたいと思いますね。 C 欄の全体構造もう一回確認をしておきたいと思いますね。当初の障害状態が2級以上で、括弧して元2級を含む、これもちょっと今から説明しますからね、が自然的に増進した場合、これが C 欄になってますね。で、 C 欄についてはこちらにある通り増進改定請求になります。これはまずね、1点目、65歳以後も必ず請求ができることになります。この増進改定請求はね。で、増進改定請求の条文一応入れています。増進改定請求は受給権者の障害の程度が増進したことが明らかである場合として、厚生労働省令で定める場合を除き、これはね、例えば手術をしたとかですね、そういったもうね、絶対客観的に明らかな場合ですね。次の1また2の日から起算して1年経過した日後でなければ行うことができない。原則丸1、障害厚生年金の受給権を取得した日、丸2、実施機関の審査を受けた日、つまり一度障害状態を審査してから原則1年経たないと増進改定請求できないという規定でしたよね。ここのところ確認をしておいてください。あとね、この C 欄、元2級を含むって言いましたけど、元2級ってどういう状態かっていうと、その下のところに書いてあります。例えば障害基礎年金2級だったと、障害厚生年金2級をもらっていると、でこの状態が軽減した場合です。そうすると障害厚生年金3級に職権改定とかね、される。障害基礎年金は支給停止になりますよね。この状態が元2級です。1級か2級になっていて障害基礎年金支給停止、この場合だったらですね、65歳以後も増進改定請求できますからね。これ絶対押さえておいてください。いわゆる 1級2級に一度もなってなければ、先ほど B 欄であったようにですね、65歳に達する日の前日までじゃないと増進改定請求認めませんよね。しかしこの元2級の場合だったら、65歳以後も増進改定請求できますからね。ここはしっかりと意識しておいていただければと思います。 C 欄は以上です。はい、それではね、続いて D 欄確認をしていきたいと思いますね。 D 欄の位置もう一度確認しましょう。 D 欄というのはこう形です。つまり当初3級にも該当しないのか、もしくは3級だった場合、これプラスアルファっていうのは後から障害が加わっていると思ってください。後からその他障害が加わった事例、またさらに後から2級の障害が加わった事例、これ全部含めて D 欄です。かなり広いですよね、 D 欄ね。ちなみにその他障害というのは障害等級3級以下の障害のことを指します。3級も含みますけどね、3級以下の障害のことをその他障害といって、これは障害基礎年金、障害厚生年金共通の概念ですからね、絶対押さえておいてください。この D 欄広いですけど、全部同じ事例になります。これがこちらに書いてあります基準障害による障害厚生年金、障害基礎年金の事例になっています。
この基準障害によるっていうふうにね、ちょっと省略して書いてありますが、まあ、テキストによってはですね、基準傷病に基づく障害による障害厚生年金、障害基礎年金って書いてあると思うんですけど、まあ省略してね、基準障害による障害厚生年金、障害基礎年金と呼んでいきたいと思いますね。この基準障害による障害基礎年金と障害厚生年金、実はですね、テキストを見比べてもらったらと思いますが、要件がほぼ一緒なんです。で、それがそこに書いてあります。すでに発している傷病、基準傷病以外の傷病、既存障害ってやつですね、により障害の状態にあったものが、被保険者で括弧の中等になってますね。括弧の中の等が入っているのが障害基礎年金の方ですね。等が消えているのが障害厚生年金。ここだけです、違いがね。出会った間に初診日のある傷病、基準傷病、基準傷病というのは後からの傷病のことでしたね。により基準傷病にかかる障害認定日後65歳に達する日の前日までの間において、初めて基準傷病による障害とすでに他の障害と併合して障害等級1級2級の障害状態に該当するに至ったとき、つまり障害厚生年金でも1級2級に該当するっていうことだけを問題にしていますから、これは基準障害による障害基礎年金と障害厚生年金は事例的に一緒なんですね。ここまずしっかりと確認をしておいてください。この基準障害による障害厚生年金、障害基礎年金は請求年金ではありませんから、いわゆる65歳に達する日の前日までに初めて1級2級に該当すればですね、これは最低請求は65歳以後でも OK でしたね。ただしよく出るところがあって、ただしその支給は受給権発生時に遡って行われることはなく、最低請求のあった月の翌月から開始されるんですよね。ですから65歳以後にね、請求してもらってもいい、しかし支給は遡りませんよと、請求があった月の翌月からしか支給されませんよ。これは障害厚生年金でも障害基礎年金でも非常によく問われてますよね。再度確認をしておいていただければと思います。 D 欄については以上です。はい、それではね、 E 欄見ていきたいと思いますね。 E 欄の位置確認していきましょう。こちらです。 E 欄っていうのは当初の障害状態が2級もしくは元2級で、その後ですね、その他障害が加わったところということになりますね。この E 欄ね、ここがね、本当にちょっと悩ましいというかですね、ちょっと謎なところなんですね。で、具体的にはこの E 欄どんな問題になるかというと、これ障害基礎年金も障害厚生年金も同じで、併合改定請求の事例になっていきます。この併合改定請求もですね、テキストではその他障害との併合による改定請求っていうふうに丁寧に書いてあること多いと思いますが、省略して併合改定請求というふうに呼んでいきたいと思いますね。これも障害基礎年金、障害厚生年金一緒ですからね。いいらね。で、1点目、併合改定請求の要件も障害基礎年金、障害厚生年金で同じです。つまり当初ですね、障害2級以上あったんですが、障害認定日後65歳に達する日の前日までに、当該障害基礎年金、これが障害厚生年金の場合だったら1級2級になったことがあるというね、障害厚生年金になりますの支給事由となった障害と、その他障害、障害等級3級以下の障害ですね、と併合した障害の程度が増進したときは、その期間内に障害基礎年金、障害厚生年金の額の改定を請求することができるということになっています。いわゆる請求年金的な書き方をしてますよね。ですからこの事例、併合改定請求、65歳に達する日の前日までに請求しないと、これ認められないということになります、規定上ね。これね、本当におかしいんですよね。また後でまとめの時にお話をしますけどね、ちょっと規定が間違えてるんじゃないかとよく言われているところではあります。ですからこのね、併合改定請求、さっきやった基準障害による障害厚生年金、障害基礎年金としっかりと分けてください。すなわちですね、これね、順番が重要なんですよ。順番で事例が変わってくるんですね。その下見てください。例えば最初障害等級2級で、その後その他障害加わって障害等級1級に増進したら、これは今やっている併合改定請求の事例になります。すなわち65歳前日までに請求する必要があるということですね。ちょっと省略して書いてありますけどね。それに対してですね、例えば当初その他障害、つまり3級以下の障害で、その後2級が加わって1級に増進したら、これはさっきやった基準障害による障害基礎年金の事例になっていきます。ですから65歳以後も最低請求可能ということになりますからね。この順番によって変わってくるんだっていうところ、ここ再度認識をしておいていただければと思いますね。 E 欄は以上です。はい、それではね、最後 F 欄見ていきたいと思いますね。 F 欄の位置確認しておきましょう。 F 欄というのはこちら、当初の障害状態が2級以上、
あと元2級もいいです。元2級でもいいですね。あとからですねプラスアルファとして2級が加わったって書いてありますが、まあ、これ2級以上でもいいです。1級でもいいですね。加わった事例、これがエフランになりますね。でエフランの事例はどんな問題になるかっていうと、当然ですねこれは併合認定の事例になっていきますね。でまず併合認定ときて一発目に思い出してほしいのは、1点目に書いてあるように執権事由の一つだった。これもちろん障害基礎年金も障害厚生年金も共通ですよ。併合認定が行われたときは、これ併合認定っていうのは請求いりませんからね。65歳以後もうとにかく2つ、2級以上のものをね2つをまとめて1級にしましょうというのが併合認定で、請求もいりませんし、そこに書いてあるように65歳以後も行われます。は従前の障害基礎年金障害厚生年金の受給権は消滅をする。これが執権事由だったんですよね。だから執権事由と。ただこれはですね新法同士の場合だけということでしたね。新法と旧法だったら旧法の受給権が消滅しないという話がありましたよね。これ非常に重要なポイント、忘れちゃいけないポイントでした。さらにですね厚生年金においてはですね、その旧法の障害年金がいつ支給事由が発生したかによって少し注意が必要でした。それが下のところにまとめています。ここら辺まで手が届くようにしておくといいですね。いわゆる昭和36年4月1日前に支給事由が発生した障害年金と新法の障害厚生年金がなった場合には、これは併合認定されるかっていうと、これ実はされないんですね。前後の障害を併合した障害の程度に応じた旧法の障害年金の額を改定する、つまり旧法の額の改定の問題になって併合認定ではないということなんです。ここしっかりと意識してください。これに対して右側、昭和36年4月1日以後の支給事由が発生した旧法だったら、前後の障害を併合した程度による障害厚生年金を支給する、まさに併合認定なんですね。ただし従前の旧法の障害年金の受給権は消滅しないので、括弧の中にある通り旧法の障害年金か併合認定された障害厚生年金かを選択するという話がある。まあ、100% ね併合認定された障害厚生年金を選択することにはなると思いますが、一応選択関係が残る。これ国民年金も一緒でしたよね。しかし厚生年金はね、その昭和36年4月1日前に支給事由が発生した場合は違っているんだ。ここまでしっかりとね押さえておくといいかなというふうに思います。エフランについては以上です。はい、ということでまとめるとこういう形になります。これ本当に使えると思います。実際に障害のね問題を見た時にこの表をね持って常に問題を解くようにすると、これはこうだからこの事例だからこうなるというね、まとめています。これで見てもらっても分かる通りですね、65歳に達する日の前日までに請求する必要がものが赤くちょっとね色付けしています。そうするとやはり位置的にも併合改定請求だけちょっとおかしいですよね。周りはみんな65歳以後も請求できるのに、このね併合改定請求だけ必ず65歳に達するの前日までに請求しないといけない。これは法律的に見てもですねやっぱりバランスが悪いということになる。それもこの全体像を見れば一覧でわかると思いますね。これは本当に使える表、私が長年の講義の中で実践的にね作った表ですから、ぜひこれも皆さん活用していただければと思いますね。ということで今回は障害年金まとめということで、障害年金をですね本当にコンパクトにですね重要なところだけをね、かゆいところだけをグッと押さえてお話をしました。今回もですね自分のものにするようにですねこの講義繰り返し聞いていただければと思いますし、レジュメもですねぜひ積極的に活用いただければと思います。今回は以上です。